はい、毎度です。今日はバルセロナある FC バルサともう一個のチームエスパニョールのスタジアムに、マヨルカ久保君のチームとの試合があるんで今からちょっと見に行きます。このエスパニョールのスタジアム行くの初めてなんで、とりあえず遠いね、カンプノーと違って。今電車でコルネリアっていう駅着いてから10分15分歩くらしいけど、ちょっと携帯見ながら行ってみましょう。なんか試合見にくいとこなんか少ないね。なんかこれから増えてくるのかね。2時からキックオフやけど今まで1時か1時間前です。そんな感じです。おお、だんだん活気づいてきたね。活気づいてきましたね。たまり場的なエーバル発見やね。ここいいね。ここアトリエ、ここかな。あの先か、あれがスタジアムですね。あれですね、多分久保君は先発じゃないね。あの韓国の人はいるけど多分初めの先発には入ってません。綺麗なスタジアムやな。おー、エスパニョールじゃん。ニコパーがエスパニョールか。試合終わりました。0-1 で、エスパニョールが勝ちました。久保君は後半30分ぐらい出たんかな。まあでもなんかゲーム入りきれてなかったね。なんか心ここにあらずみたいな感じだったね。なんか最後の試合終了で俺ら見てた目の前でちょっと寝転んで仰向いてたんがなんか物語ってたね。まあ来年はここにいそうになさそうやね、チームに。なんかそんな感じしたわ。なんかまあエスパニョールはね良かったね。逆に10番の人と11番の人のホットラインが結構良かったね。10番が結構効いてたね。そやからマヨルカにああいう10番みたいなプレイヤーがいいんからな。苦しかったな。まあいいパスで出せるやつがいいんから。結局でかいやつの7番のね頭で頼りになってるから、まあ良くないねチームが。まあまあまあ面白かったです。ちょっと初めてのスタジアムやって、スタジアム良かったね、綺麗で。まあ久保君に期待ですね。多分日本代表の試合があるから帰らはんやろうな、日本に。まあね、頑張ってほしいもんですね。まあまた、まあしかしちょっと帰り道やけど遠いな、やっぱりこのスタジアムは。それじゃ、さよなら。